独眼竜政宗の話をしようか。これは伊達政宗を主人公にした歴史シミュレーションゲームなんだ。大河ドラマと同じ名前なんだね。そうだけど内容はドラマとは直接関係ないんだよ。プレイヤーの目的は王を統一することなんだ。操作は難しくないの？いや、実はとってもシンプルで8種類のアイコンから選ぶだけ。だからシミュレーション初心者にもぴったりなんだ。世界観はどんな感じ？コミカルな戦国時代を舞台にしていて、キャラクターたちは表情豊かなんだ。ヒリカリアイラクをしっかり表現していて、見ているだけで楽しいよ。大名たちはどういう風に描かれてるの？めちゃくちゃ個性的で、ザマス町の人からプロレスラーみたいな人、インチキ英語を話す大名までいるんだよ。それは面白そう。遊び心たっぷりで、初心者から上級者まで楽しめる設計になってるんだ。でもね、土地の特性や大名ごとの戦略性もしっかり考えないといけないから、深い戦略を求める人にも満足してもらえるはず。シンプルだけど深いんだね。そうそう、そこがこのゲームの魅力の一つなんだ。コミカルだけど、王統一のためには本格的な戦略が必要で、どの大名をいつ攻めるか、どう資源を分配するかも大事なんだ。難しそうだけどやりがいがありそう。成功した時の達成感は他のゲームにはないよ。プレイヤーが歴史の舞台でどう動くか、それがキーになるんだ。私も伊達政宗として王を統一してみたいな。ぜひ挑戦してみて、君ならできるよ。ハイドライド3、闇からの訪問者だよ。ファミコン時代のアクション RPG の名作で、シリーズの完結編なんだ。前作よりも難易度はどうなの？家庭用に合わせてちょっとだけ難易度を下げてあるんだ。でもこのゲームの一番の特徴は時間と重さのシステムだよ。時間と重さのシステムってどんな感じ？ゲーム内で1日が24時間で進んで、時間帯によっていろいろ変わるんだ。例えば食事をしないと HP が減ったり、餓死する危険もあるよ。夜になると敵が強くなるって聞いたけど。そうそう、日中は平和でも夜になると強敵が出てくるんだ。持ち物に重さがあって、お金まで重さがあるから注意が必要だよ。重すぎると動けなくなるんだよね。正解。お金をたくさん持ちすぎて動けなくなることもあるんだ。だからどれを持っていくか、計画性がめちゃくちゃ大事になるよ。最初は遊びにくいって感じるかもしれないけど、慣れてくるとそのシステムが面白く感じてくるんだ。BGM にも注目してほしいな。本当にいい曲が多いんだよ。音楽もゲームの雰囲気を盛り上げるよね。未プレイの人にはぜひ体験してほしいゲームだね。時間と重さの管理はこのゲームの大きな醍醐味だよ。冒険に必要なのは、じゃあ計画性と準備ってことかな。そうそう、準備を怠るとすぐにゲームオーバーになっちゃうからね。でもうまく準備して冒険が進むとめちゃくちゃ楽しいんだ。夜が怖いけど冒険するのが楽しみになってきた。夜の冒険は特にドキドキするよ。でもその分達成感も大きいんだ。重さを考慮して装備を選んだり、食料を管理するのも大切だよ。じゃあアイテム選びがすごく重要になってくるんだね。まさにその通り。どんなアイテムを持っていくかで冒険の進み方が変わるんだ。このゲーム一見の価値ありだから、ぜひ挑戦してみてね。ハイドライド3、プレイするのが楽しみになってきたよ。素晴らしい。準備万端で闇からの訪問者に挑もう。ファミリーピンボールだよ。このゲーム4つのモードと7種類のピンボール台があるんだ。え、そんなに選べるの？どんなモードがあるの？まずはパックマンモード。これは通常のピンボールプレイだよ。そしてキューボールモード。羽穴に玉を入れてコインをゲットするんだ。コインをたくさん集めると何かいいことあるの？そうそう、コインがたまると
裏コマンドの入手方法がわかるんだ。バトルフリッパー、魔対戦モード、弾を打ち合って戦うんだよ。スポーツピンボールっていうのはどういうもの？それはスポーツをテーマにした対戦ピンボールゲームさ。いろいろなモードがあるから飽きることがないんだ。一人で遊ぶのもいいけど、友達と遊ぶのも楽しそう。対戦で相手の邪魔をしたり、台を揺らしてみたり、ワイワイできるよ。高得点を目指すのもいいし、ただひたすら遊んで騒ぐのも楽しいんだ。時間を忘れて遊べるって本当にそう感じる？本当だよ。いろいろな台があるから、つい夢中になっちゃうんだ。キューボール、デコインを集めたり、裏コマンドを探すのも面白いよ。裏コマンドって、ゲームにどんな影響を与えるの？ゲームを有利に進めたり、特別な演出が見られたりするんだ。だから、集めるのが楽しくて、何度もプレイしたくなるんだよ。バトルフリッパーやスポーツピンボールでの対戦も気になるな。友達と対戦すると、もっと盛り上がるよ。戦略も大事になってくるからね。いろんな戦い方があって、毎回新鮮な気持ちで楽しめるんだ。このゲーム、今度みんなで遊ぼうよ。いいね。ファミリーピンボール、みんなで楽しもう。ワルキューレの冒険、時の鍵の伝説、の世界へようこそ。このゲーム、実は、ワルキューレ、シリーズの記念すべき第一弾なんだよ。へえ、ワルキューレってどんなストーリーなの？悪の化身ゾーナを倒すため、神の子ワルキューレが立ち上がるんだ。剣と魔法、それにアイテムを駆使して戦うアクション RPG さ。プレイスタイルに自由度はあるの？もちろん、アクションが苦手な人でも楽しめるようになってるんだ。レベル上げやアイテム購入で、戦略的に進めることもできるんだよ。アクション得意な人にはどんな挑戦が？難易度は高くなるけど、アイテムに頼らずに進める道もあるんだ。謎解きの要素が難しく、ノーヒントで苦戦するけどね。攻略に必須なアイテムってどうやって見つけるの？それが難しいんだ。どれが必要なアイテムかもすぐにはわからないし、入手方法もなかなかわかりにくいんだよ。攻略本がないとクリアできないって本当？そう思う人もいるかもしれないけど、それがこのゲームの魅力の一つさ。難しいけど、クリアした時の達成感はひとしおだよ。当時クリアできなかった人も多いの？でも今はネットで情報が手に入るから、再挑戦のチャンスだよ。この動画で紹介するパスワードを使って、ぜひ挑戦してみてほしいな。挑戦してみたくなってきた。どんなアイテムがあるの？いろいろあってね、アイテムをうまく使うことが勝利の鍵になるんだ。魔法や特別な装備品など、戦略に合わせて選べるよ。謎解きも楽しそうだね。そうだね。謎を解き明かす過程もこのゲームの大きな楽しみの一つだよ。ワルキューレの冒険は、冒険心をくすぐるゲームだから、ぜひ楽しんで。今度一緒にプレイしようよ。いいね。一緒に冒険の旅に出かけよう。ワルキューレの世界で待ってるよ。ファミリーサーキット91、オフカ掘りしていこう。実はこれ、続編でワールドチャンピオンを目指す F1 レースゲームなんだ。作った人についてもっと知りたいな。遠藤正信氏が手掛けてるんだよ。セビウスやドルアーガの塔で有名な人さ。このゲーム、見下ろし視点でスクロールするスタイルを採用しているんだ。車がぶつからないのは、ちょっと変わってるね。そうだね、リアル感は少ないけど、その分スピード感満載のレースを楽しめるんだ。道幅が前作より広がって、プレイしやすさがぐっと上がったよ。耐久モードがあるって聞いたけど？ルマンやデイトナ24時間みたいな、長時間レースが楽しめる特別モードがあるんだ。マシンセッティングも細かくできて、リアルなレース体験が味わえるんだよ。敷居が高くなったってことは、もっと難しくなったの？そうなんだ。本作は前作に比べて少し難易度が上がってるから、挑戦心をくすぐられるね。でも、本格的なレースゲームを楽しみたい人にはぴったりの作品だよ。初心者にはちょっと厳しいかな？初心者でも楽しめる要素はたくさんあるよ。セッティングやコースの特徴を覚えていけば、
徐々に上達するからね。マシンを自分の好みにカスタマイズする楽しみもこのゲームの大きな魅力の一つだから。カスタマイズって具体的にどんなことができるの？タイヤの種類やエンジンのセッティング、さらにはギア比まで細かく調整できるんだ。プレイヤーの走りたいスタイルに合わせて最適なマシンを作り上げることができるよ。それなら自分だけのマシンでレースに挑むのが楽しみだね。まさにその通り、自分だけの最強マシンでワールドチャンピオンを目指そう。ファミリーサーキット91、レースの魅力を存分に味わってね。今度一緒にプレイしてみようよ。いいね、くんのカスタマイズしたマシンでどんなレースを見せてくれるか楽しみだよ。デビルマンのゲームについて話そうか。これはね、漫画やアニメの要素を盛り込んだアクションゲームなんだ。ゲームのタイプは？サイドビュー型のライフ性スクロールタイプで進むよ。デーモンを倒したり、イベントでライフを回復できるんだ。ステージの構成はどうなってるの？かなり迷いやすくて、隠し通路もある難解な構造だよ。時には理不尽な場所に隠し通路があったりするんだ。敵の強さはどう？敵の強さが不安定で、強すぎることもあれば弱すぎることも。でもその難しさが何とも言えず魅力的なんだよね。シナリオはどんな感じ？漫画とアニメの良いところをうまく取り入れていてね。ファミコンの容量の中で原作を忠実に再現してるんだ。 BGM やグラフィックは？ BGM は物々しいものが多く、グラフィックも迫力満点だよ。原作の雰囲気をゲームでよく表現していると思うよ。操作性は？操作性の悪さや分かりにくい点があるのは残念なところだけど、原作ファンなら細かいところは気にならないかもね。原作を知らなくても楽しめる？原作を知らなくても楽しめるけど、知ってるともっと深く楽しめるよ。デビルマンの世界観を知るいい機会にもなるしね。迷いやすいステージが心配。迷うのも冒険の一部だよ。挑戦する価値はあるよ。隠し通路を見つける喜びもこのゲームの醍醐味の一つだから。そうなんだ、挑戦してみたくなってきた。ぜひ挑戦してみてデビルマンの世界を堪能してね。ファミリーボクシング、ファミコンの名作だね。このゲームファミコンでは初のボクシングゲームだったんだよ。一人で遊ぶよりも二人がいいの？まさにそう。二人でやると、その熱さが全然違うんだ。試合前には、パワー、スピード、スタミナにポイントを配分できる。ポイントってどうやって手に入れるの？試合を勝ち進むことでポイントがもらえて、さらに能力を上げられるんだ。相手のパンチを避けることでスタミナを奪う戦略もあるよ。カウンターパンチもあるの？あるある。カウンターパンチで大ダメージを与えられるんだ。ジャストミートすると必殺パンチを繰り出せるんだよ。すっ飛びストレートや切りもみフック、フットビアッパーで一発逆転も。それぞれどんな効果があるの？すっ飛びストレートは相手をロープまで飛ばすよ。切りもみフックは相手をコマみたいに回転させる。そしてフットビアッパーは相手を空高く飛ばすんだ。すごい技ばかりだね。そうそう、シンプルだけど奥が深い。駆け引きが本当に熱いんだ。当時これで友達と何時間も盛り上がったものさ。操作は難しくないの？基本はシンプルだけど深い戦略が必要になるよ。ポイントの振り分け方一つとってもそれぞれのスタイルが出るからね。面白そう。私もやってみたいな。ぜひぜひファミリーボクシングでリングに上がってみて。今ではレトロゲームとしても楽しめるし、その魅力は色褪せないよ。一緒に遊べる友達を見つけなきゃ。そうだね、友達と一緒ならもっと楽しめるよ。それじゃあ今日はこの辺りで終わりにしようか。
しかできない。